南の方かな、北の方だったっけ、ちょっと場所把握してないですけど、なんかあるプロ生プリン、プリン売ってんじゃん、なにこれ、キッチャンブラック、パン、パン、へぇ、ちょっと飾ってみようかな、多分この辺りの準備中になってるね、お弁当とか準備中になってるね、うん、煮卵とも気になるけど、まあ、朝来るんだったら、トロ生プリンも気になるけど、ケンちゃんブラック気になるね。めちゃくちゃ気になるからこれにしようか。おー、こんな感じになってるんだ。あ、で、この筒をカゴに、あ、カゴ？ここね。はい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 。あ、そこでコーティングしたら、あ、じゃあ朝飯にちょうどいいじゃん。どうなのかな、地元だと有名だったりするの、うまそう、あ、パクときながら行ってもいいか、あ、八尾駅の案内出てる。JR 八尾駅は、あと1キロぐらいかな。しっかりちょっと剥がれちゃってますけど。冷やし焼き芋もちょっと気になりましたけどね。そんなに急いで大丈夫か。すぐ目の前に、ヘイ、カリスマンだぞ。大丈夫か。まあ、他で早くで捕まるわけで、早村ベーコン、まあ、ギリも100円からなんで、あ、その辺りもやっぱし聞いたことないけど、全然聞いたことないみたいで、安いね、120円とかで、神戸トルーツが、よく行数で売ってるイメージだから、街はこっちのもんだ、いろいろあるね、こっちから行ったりか、こっちから行ったりか、JR やる、JR やってるか、こっちでいいかな、いや、思ってませんよ、栄えてるね、栄えてるね、あれ全然 JR 四日市駅よりこっちの方が栄えてねえなと思ってませんからね。今回は、だって JR 同士で戦ってるわけじゃないですから。うん、そうそうそう。そこが戦ってどうする。ね。ここはね、手を取り合ってね、JR の駅前発展させていくこといいじゃないですか。ね、今回の時はね、あくまでも近接、ただ、一人でなわけだからね。誰がどう見たって JR の四日市駅前より近鉄の八尾駅前の方の方が栄えてる気がするけど、でもここに市役所があるんだ、ちょっと構造四日市と似てますね、左側に近鉄が一つ栄えとって、でこっち側の方に JR があって、間に役所があって観光庁とかもある感じなのでしょうね。まあ、ただ、心なしか栄えっぷりは全然こっちの方が栄えてる気がするけど、八尾市掲示板、まあ、特に出てないんですよね、あ、採用試験最終結果とか出てますね、なるほど、職員採用試験6名合格したみたいですね、よかったですね、謎の像、
歩行商工会議所かな、そうして行くと。あ、図書館。へえ。本当校、本当校入場なん。へえ。なんなんでしょうね、本当校って。覚えてたら調べたのを入れときます。そっちの奥入ってた方がいいの？これね、路地裏好きなんだよね。パーキングはあるし、もうとか JR の一枚近いのか。なんか四日市は全然栄えてるやつだけど。24時間770円。で、夜間は330円。あー、だから、設定的には、だから本当に諏訪町に近い感じですね。諏訪町、境町な。本町ってなってますけど、四日市の本町だと完全に旧市街のあれになってますもんね。JR の四日市駅がある。うちが JR の四日市駅から、旅行するときに、止めてるね。駐車場とか、あのあたりが、本町ですからね。ここはもうなんか職員場とかですね、本町2丁目となってるし、ここ南都銀行か。あ、やっぱこっちの方だ。ここも観光者、市関連かな、保健所かなんかか、なんなんだろう。八尾市社会福祉協議会、社会福祉協議会か。ということは、ここが社会福祉会館ですね。四日市だと、商工会議所の横にありますよね。社会福祉会館。ですよね。2-2ですよね。2-5、諏訪町2-2にあって、諏訪町2-5が、商工会議所ですもんね。で、1-5、道挟んだ向こう側に、市役所って感じですから。あ、 JR 八尾駅、あ、まだここから1キロあんだ。へえ、じゃあまだすごいな、間のところが全然これで江南町。へえ、だな。自転車通行さの歩道だね。なるほどね。ひどいですもんね。うん。で、もうちょっとで JR だ。